大谷翔平、2度目の MVP を獲得するもそれどころじゃなくなってしまう。米大リーグは16日、日本時間17日、全米野球記者協会が選出する今季の最優秀選手、MVP を発表し、ア・リーグではエンゼルスの大谷翔平投手が2年ぶり2度目の受賞。日本人選手として初の複数回、さらに2021年に続き投票する記者30人の満票による2度目の選出という、MLB 史上初の快挙を達成した。日本人選手の MVP 受賞は2001年のイチロー、マリナーズ、21年の大谷に続く3回目、複数回受賞も初の快挙となった。すごい、史上最高やな。2回目の満票すげー。怪我してくれとか、なんとつすぎるな。イチロー超え余裕だったな。感覚が狂ってきてる。 MVP 取って当たり前な気がしている。 MLB で日本人が2度も満票 MVP を取るなんて、そんなセンス今後も出てこないだろう。MVP を受賞した大谷翔平投手は MLB ネットワークのインタビューに生出演。発表前から共に映し出された犬に大きな注目が集まった。大谷は受賞前、今季について司会者から尋ねられ、投打のバランスがすごく良かった、それをより高いレベルでこなせた、最後まで出続けられたわけでないので、そこだけが心残りですねと回答。時折、茶と白の毛色が混じったビーグルと見られる犬を撫でながら和やかな表情でインタビューに答え、発表の瞬間も抱き上げてじゃれ合う姿が映し出されていた。犬に夢中でそれどころじゃないんだよ。ワンコにしか目がいかない。犬とハイタッチしててくさ、ワンコリラックスしすぎ。犬飼ってんの？大谷犬飼ってるんか？いや、あれ多分一平さんの犬やろ。自宅じゃないだろうから水原家のワンコかな。大谷の犬トレンド入り。 MVP よりも注目される犬。ギブスも外れて右手でワンちゃんを持ち上げたり、順調で安心した。大谷さんの犬になりたい。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。